出番です。スペルインターセプト。ヨハネのペン発動。この後発展する可能性のあるリーチ演出を展開。選択。さらに有利な展開に移行するための有効な手段を展開。選択。第2段階へと移行。侵入者を破壊します。誰かを楽しませるなら狐になれ。めちゃくちゃ痛い。女子はそのここまでしかない。仕方なく俺はここに甘んじてるだけなんだっつうの。